こんにちは、億万長者合唱をご覧の皆様、速稼塾の久保です。自分らしさとかね、何々らしさっていうのがありますけども、このらしさっていうのは多分この人だったらこうするんじゃないかなとか、多分こういう時にはこうなるんじゃないかなっていう、先入観ですよね。先入観とか、期待に沿ってやっぱりそうしてくれたとかね、そういった予定調和、これが感じられるものがらしさなんじゃないかなと思うんですよね。例えば吉谷さんだったら、こういうふうな世の中のネタがあったら必ずこんな動画にするだろうなみたいな形でね、まんまとそれを出してきたみたいなのがあると思いますし、今回のね、感染症騒動で、いろんなね、業種の方が売り上げが激減して困っているというところに、いや、そんなこと言っても、緊急事態宣言って言うけど、俺はもう毎日緊急事態なんだみたいなね、吉谷さんらしいなと思いましたよね。で、私もね、確かに感染症騒動でかなり苦しい方がいらっしゃるのは十分わかりますし、それによって商売がね、成り立たなくなってね、本当絶望している方もいると思うんですけども、はばかりながら私の場合はですね、そんなね、感染症なんてなくても店は潰れましたよ。何なんだって話ですよ。だから感染症が来たから商売が立ち行かなくなったっていうのはね、それはそれで気の毒なことだと思いますけども、何にも負の状況がないのに自分の力量のなさでダメになってしまった私のね、立場はどうなるんでしょうかって形ですよね。本当にね、絶望する暇もなかったですよね。その中四国一人通りの多い本通りで、それで商売潰れるわけですから、大赤字を垂れ流すわけですからね。で、反面私は今人通りなんて全くない片田舎でこうやって YouTube やってますけども、売り上げに困ることはないですよね。何なんでしょうね、これはね。だから結局感染症がドーンとやってきて、今までこうだろうこうなるだろうと思っていた商売らしさってのがこう変わったわけなんですよね。で、潮目が変わったらやっぱり潮目の変わり目に合わせて自分自身もそれから自分の商売も変えていかなくてはならないと思うんですよ。例えば来店型の商売をしていた方、今年の2月とか3月にオープンを決めてた方って、本当にオープンしたんだけども誰も来ないみたいな、最初からね、つまずいた状況だったと思うんですよ。じゃあそういう中で、これ今回は感染症だからしょうがないよね、すまないわけじゃないですか。そうなるとデリバリーをやるとかね、インスタグラムで、メニューを紹介するとかね、ああいう形で少しでも一つでも一歩でも前に進めるようにと方策を打つと思うんですよ。それしかないわけですからね。で、私いつも思うんですけども、75年前、日本っていうのは戦時下でしたよね。で、空襲が起きてましたよね。そういう最中にもね、結婚式はあるし、おめでたいことはあるし、商売うまくいってる人はいるんですよね。だから一部の特別な人がそうなってるといえば確かにそうなんですけども、じゃあその一部の特別な人になることはできないのかなと思うんですよ。よくね、これも吉谷さん聞くと思いますけども、そんなこと言ってもそれは一部の人しかできませんよとかね、みんながみんな成功するわけじゃないでしょうっていう風な論調ってあると思いますけども、それはそうなんですよ。それは前提にやってるわけですよね。私もそうだし吉谷さんもそうだけども、同時期にスタートしたね、情報発信をスタートした人たくさんいたわけですよ。みんながみんなうまくいったわけじゃないですよ。みんながみんな成功したわけじゃないですよ。だみんながなる必要はないんですよ。自分がなればいいんですよね。そういうふうな気持ちで、じゃあ100人が100人うまくいかないけど、100人中の1人、その1人が自分はうまくいきましたの積み重ねでいいんじゃないかなと思うんですよ。100人中1人がうまくいったのを見て、残りの99人も奮起して、じゃあ99人中の1人がうまくいこうみたいな変えていってね、で順番に成功できる人から成功すればいいんじゃないかなと思いますし、例えば100人中1人が成功して99人中1人が成功するってことは、成功者が2人生まれるわけじゃないですか。じゃあその2人をもってしてね、残りの98人の中から何人かを引っ張ってあげるってこともできると思うんですよ。ですんでね、みんなが一斉に用意どんで、みんなが一斉にゴールインっていう風なね、そういう義務教育で学んだみんな一緒にみたいなのを早くなくさないといけないんですよね。ついてこれないやつは置いていくしかないんですよ。で、置いていきっぱなしにしなければいいんですよ。一時期は置いていったんだけども、自分が力を貯めたら迎えに行ってあげるって、この繰り返しで一人ずつ救われるようにならないですかね、というふうに考えるのが私らしさだというふうに
思った方は鋭いですね。その通りでございます。私の場合はね、一時期は突っ走るんですけども、自分が一定のレベルに来た時にその経験とか見識を持ってまだそこにたどり着いてない人に、情報をね提供するということです。例えば FX、 私は今 FX はもう無敵ですよね。毎日どういうふうな解説をしたら分かりやすいだろうかというね、表現の仕方にもう変わってきてるんですよ。勝ってるところを見せたいみたいな感じじゃないんですよ。勝っていくのは当たり前と、勝ってるところを見せるのは当たり前と、予想通りになるのは当たり前と、たまに予想通りにいかないこともあるけども、それも込みでね、予想の通りにいくのが当たり前ってことになった時に、じゃあどういうふうに伝えたら分かりやすいのかな、どういうふうにやったら確かにこれは結果的にこうなりそうだなと、久保さんらしい解説だなと、久保さんらしい考え方だなっていうふうにね伝わるかってことを私のね今のところテーマに置いてますね。で、2020年は伝えやすい相場解説を意識してたんですけども、まあまあできたかなと思います。いやーだからね、なんと言いますかね、こういう状況だからこそ本当いつもと違う頑張りを見せないといけないですよ。何もない時、平穏無事な時しか商売がうまくいかないとしたら、それは商売の力ではないです。そう、平穏無事のおかげです。むしろトラブルの時に進化が問われますから、手も足も出ないと思った時にもう一歩手を出してみる、もう一歩足を出してみる、その積み重ねが自分の力になっていくんじゃないかなと思いますけどもね。いかがでしょうか。それでは、いってらっしゃい。